どうも、かげやんです。近所の人から、父親が聞いたらしいんですけど、ちょっと秋ナスに関してはね、もうちょっと厳しいかなというところで、もうこうできてこないとちょっとおかしいから、秋ナスっていうのはこう結構土に敏感らしくて、うちの庭の土がですね、こう粘土質でですね、ちょっとこうそれが具合悪かったんかなということです。ということで今日は以上となります。ありがとうございます。